誰と来てるかというと、俺やで。声カッサカサやけど速攻出たよ。2投目でかかったらカムルチやった。カモルチーで思ってるやん。お今日一来た。今日一来た。来てる。来てんな。来てる。でかいんじゃん。でかいこれ。いや、それがボードが声ガラガラ。重たいわね何でかいんじゃん。いや、違う俺俺と絡んでる。だからもうちょっと待ってな。うえい。なんか腰の形おかしい。こいつ腰、何これ。老婆みたいな。腰ひんまってんで。ひいばあちゃん超えてるこれ。やっぱ大輝くんは釣るねそれ、一線超えてるやん。完全はめてる。ドライブクローラー。よ。ちっちゃい。ドライブクローラーやばいな。完全にはめたな。はめた。はめ撮りや。すごいかもな。マジでほら俺の職業。でかい。めっちゃ引いてない。もう2入ってる。でかい。でかない。でかいかこれ。えでかいかも。49じゃん。でかない。でかない。でかいよな。バスめっちゃ引く。でかない。でかい。でかない。ほら。でかいやん、めっちゃ。そうや。冷た。40ありそうじゃん。ないな。ない。いいバス。めっちゃ引いてたな。なんかナマズみたいな引きが。ナマズが、大ナマズかなと思った。ヒンバスゲット。ポケモン GO 影響されてるやん。だいぶ影響されてるな。ブリブリ。めちゃめちゃ釣れてんな。やばい、完全に。俺ってこういう釣りや。完璧。めっちゃ釣んねやんか。みんなだから、気悪くせんとってな。お前ばっかり釣ってっつって。気悪くならんとって、これが俺の釣り。変わったんギルから持った。お、でかいでかいでかい。でかいこれでかいぞ。でかいでかいでかいお前でかいマジででかい。お前でかいお前でかいマジで40超えてる。お、でかい。おい、マジででかいぞ。マジででかい。50あるんじゃん。ありそうやで。あるわ、これ。おっしゃおらおらこれはあるで。ドライブクローラー。お、でかい。でかい。お、でかい。俺がバス止まってるから。これ引き込まれる。50ある。お、でかい。お、50ある。いや、ないな。けど、ブリブリ。西だマジでやったな。
ブリンブリンだぜ。スーパーなパス。完璧やな。口にして。やっぱ口でかいな、琵琶湖のバス。完璧やな。完璧なバゲモン。しかも肉厚。ブリブリ見て。めっちゃ餌食ってんな、こいつ。すごい。プリプリ。やったぜ。やったな。やったぜ。真っ昼間やで。真っ昼間。真っ昼間に釣る。そう。それが俺ほんまに、こんな真っ昼間で今日人多いやんか、しかも。そん中で釣る。しかもこの係。真横フッキング。完全にバレようない係いけた。バレよなかったこれ。バレようない。だって、こんだけやった。俺が重くさ。それだ。案外すぐ取れた。とりあえず考えていこうぜ。やったな。やったぜ。でかいな、普通に。ちょっとサムネイル用に撮っとくわ。あ、そっち？おっしゃでかいでかいでかい。でかいでかい。よっしゃよっしゃよっしゃ危ねえ。でかいでかいでかい。おい、ロッドがこう描いてる。でかい。俺か。でかい。どこやったもう絡んでるだ嘘。いけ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 。いけいけいけ。でかいじゃん、ほんまに。でかいぞ。40ある。40あるかも。50。めっちゃ引いてるやん。跳ねろ。どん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 。サイズサイズ。てか絶対でかい。絶対でかい。絶対でかいやん。50あるんじゃん。本気で。でかいでかいでかい。ドラム出てんぞ。おい、頑張れ。シーラシーライルカかもしれない。シーラや、シーラ。これ絶対でかいやろ。でかいイルカ来た。でかいやばいほんまに50いった。50ある。でかいでかいでかい !50 ある。うわ来たやったやったよオッケー。ケンタロウス、あ、50ないか。 50はない。ブリブリやん、でもすごい。丸飲み。何この手、うわ、線香。しかもこれ、何線香偽物のソフトベイツのストレーツ。紹介してたやつやんでっか、ブリンブリン。来たわ。引きがエグいもんだって。どないあたりコーンってそこ来て、うん。フォール中やったな、完全に。フォール。フォール中にコーンって当たってから、うん。カメラセッティングしてもらうまでずーっと送り込んでて、うん。じゃあ、完全飲み込まれた。これどうしたの？聞いていいんかな聞いて。ケンタロウス釣りチャンネルっていう名前でさ、やっぱ釣り動画出してるわけやんか。なんかごめん。一人で取り乱してもうてんねんけど、今いっぱい詰まったもんだ。兄さんにとって、バス釣りってなんなんやろな。ちょっと止めてくれ。ごめん、パクってもうたら大絶丈夫。対俺や。言いますガンガン釣っていこう。プリンプリン。ごっついよ、これ。シャレなんねん。シャレならんわ。あありがとう。最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。チャンネル登録は、パソコンの方は下のチャンネル登録ボタンをクリック。携帯スマートフォンの方はスクロールすると下にチャンネル登録ボタンがあるので、それをクリックしてください。他にもたくさん動画がありますので、 PC の方はこちらのおすすめ動画をクリックするとこちらの動画もご覧いただけますので、よかったら見てください。ケンタロス釣りチャンネルでした。
それ、一線超えてるやん。完全はめてる。ドライブクローラー。すよ。ドライブクローラーやばいな。完全にはめたな。はめた。はめ取りや。すごいかもな。マジで？ほら。俺の職業。ドイツで来た。来てる？ほらほらほら。来てんな。来てる。でかいんじゃん。でかいこれ。いや、それでかない。ボードが声ガラガラ。重たいわね、何でかいんじゃん。俺。いや、違う。俺。あ、俺と絡んでる。だから重たな。ちょっと待ってな。うえい。なんか腰の形おかしい。こいつ腰、何これ。老婆みたいになってるから。腰ひんまってんで。ひいばあちゃん超えてるこれ。やっぱ大輝くんは釣るねでかい。めっちゃ引いてない。棒に入ってる。でかい。でかない。でかいかこれ。え？でかいかも。40ないんじゃん。でかない。でかない？でかでかいよな。バス？い。めっちゃ低い。でかない？でかい。でかない？ほら。でかいやん、めっちゃ。そうだよ。つらっ冷た。あ、40ありそうじゃん。ないな。あ、ない。いいバス。めっちゃ引いてたな。なんかナマズみたいな引きが。ナマズが、大ナマズかなと思った。ヒンバスゲット。ポケモン GO は影響されてるやん。だいぶ影響されてるね。ブリブリ。めちゃめちゃ釣れてんな。やばい、もう完全に俺ってこういう釣りや。完璧。めっちゃ釣んねんか。みんなだから気悪くせんとってな。お前ばっかり釣ってっつって。気悪くならんとって。これが俺の釣り。変わった。ギルから乗った。お、でかいでかい。でかいでかい。でかいでかい。これでかいぞ。でかいでかい。お前でかい。マジででかい。お前でかい。お前でかい。マジで40超えてる。お、でかいでかいでっか。おい、マジででかいぞ。マジででかい。50あるんじゃん。ありそうやで。あるわ、これ。おっしゃ。おら。おら。これはあるぜ。誰と来てるかというと、俺やで。声カッサカサやけど。速攻でだよ。2投目でかかったらカムルチーやった。カモルチーで思ってるやん。お今日一来た。